そうね。ええ。そうだよね。そうね。そうだな。そうね。よし。聞いてもらえなかったらどうしよう。力づけは嫌だけど、でもこんなに敵が多かったらお話なんてできないよ。覚えのある景色ですね。みやびの領域に酷似していると認めます。私だってできるんだよ。行くぞ。頑張るから応援してね。私の本気をお見せします。指揮のこの調子でくれ。私の興味が気を頑張ってください。妹を討つつもりなのか。妖精を狩ろう。見事だ。獲物というのは何？楽しそうですね。前から出るのは俺だ。いい感じ。いい調子だな。もっとやられるはずだ。邪魔なのだろう。俺は終わりだ。無双の力を知り合いだ。今ですか。先生島の存在だ。それを口に出す。巻き込まれたくなければ。横島の存在、魔物のことか。化け物が来るか。騒ぎすぎたか。俺としたことが。貴様たちのことを四季に伝えておこう。うん、いい感じ。化け物が現れたのはここか。討伐を開始する。あの人、獣退治をするみたいだよ。お手伝いすれば話を聞いてくれるかも。それそうね。でも化け物の仲間と思われたらよろしくない。あの人より先に化け物を倒さないと。そうすれば疑われることもないはず。なるほど。あなたは手だれであると認めます。私たちの知らない真実がきっとある。
それも探らなければ絶対に。また腕を上げたようですね、ソフィー。うん、いい感じ。私だってできるんだ。化け物たちを倒してくれたのか、レオニュ。すみません、ちょっとお話がしたいんですけど。観光令が敷かれているんだ。すまない。お味方がことごとく退けられたようです、アヤネ殿。油断されぬよう。分かってるわ。二人で連携を取りながら攻めましょう。大将らしき二人が出てきたな。戦意を削ぐため二手に分かれて同時に撃破しよう。よし、やったな。私が知ってるのと違うのかな。魔物って言葉を避けてるのよ。魔物の正体とやらが分かれば、玉木と四季も戦わずに済むのだろうか。一旦引かせてもらう。アヤネ殿、少しの間時を稼いでいただきたい。私だってできるんだ。まだやられるわけには。もういいのだ、よく戦ってくれた。ハヤブサ殿から報告を受けた。あなたたちの話を聞こう。そうだな。ええ。うん、そうだな。そう。フィードの、うん、うん、よーし、ありがとうございます。
そうね。あ、そうだな。ええ。そうね。そんな。まさか指揮につくとはな。本気ですか？そうだよ、プラフタ。あなたたちの元へはもう戻らない。これが私たちの選んだ道だ。